ACL の日程の影響を受けて J1 の24節の前倒しになったカープです。2020明治安田生命 J1 リーグ第24節、横浜 F ・マリノス対清水エスパルスの一戦。それではスターティングメンバーです。横浜 F ・マリノス、アンジェ・ポステコグルー監督が率います。ゴールキーパーは梶川、ディフェンスは松原、チアゴ・マルチンス、畑中の、まあ、3バックというのをご紹介します。かもしれませんね。そうですね、はい、から水沼、木田、大木原、高野、エリキ、オナイワード、そして中川が入ります。さて清水はゴールキーパーが大久保、鈴木、バウド、勝田、奥井、ペナト・アウグスト、後藤、竹内、河井、ディラシン・デンダー、中村。タッチギは左から仕掛けていきます、うん、もうボックス内には4人入っています。チャンス、自分で抜けて入れたボール、ブッシュート、見事なゴール決まりました。エリキが左足、今もあの同様にミラーなんですけども、はい、まあ、当然1対1の場面が出てきますので、まあ、高野が自分で縦に持ち出して、まあ、恐らく鈴木からすると左足のクロス止めなきゃなと、足出した時に股を抜いてると思うんですけども、まあ、ここでやっぱり1人かわすだけで状況が全然変わりますから、まずはやっぱりミラーだからこそ1対1っていうところで F ・マリノスは先手取りましたし、先ほどはペナト・アウグスト戻った、倒れます、しかし起き上がって、うん、シュート体勢、フィニッシュ、ディフェンスブロック、よく体を寄せていきました。さらにミドルから、うん、最後はバーの上を越えていきます。うん、よく見えてますね、はい、前に振った、うん、チャンス、足を倒れる、これは取りました、 PK、 いや外じゃないですかね、わずかに外、いやその前にレッドカードを当てている、勝田だった、これで退場です。水間、うん、壁に当たって高野がつきます、ね、狙いすぎるな動かせって声が出てますけども、まあ、確かにそういうことだと思いますし、うん、まあ、相手10人ですから、はい、まあ、しっかりあの F ・マリノスはボールを揺さ大きく動かしながら、はい、ハイボールですね、チャンス、ノーワンタッチ、2点目、今度は弾むようにオナイワード、これで2対0、水沼からのナイスクロス、バウンドを合わせました足先、まあ、しっかり動かせよというところでクロスサーにボールが入りましたので、まあ、ディフェンダーの間から抜け出すというところの動きのうまさと、これシュート難しいと思いますよ、浮き上がってくるボールを、まあ、自分の体もコントロールしながらこう合わせてるんですけど、これは非常に難易度の高い、すごく難しいと思いますね。さあ水間です、今日はいいプレーが随所にあります。そして中を見てオナイワード、キープ入れる、フィニッシュはどうだ、3点目、狙い通り後方からエリキ決めて、これで3対0、まあ、オナイもあんだけヘナとか寄せてて、ここでよくコントロールから前を向いたと思いますし、はい、まあ、股間狙ってたんじゃないかなと思うクロスに対して、しっかりまたこれエリキですよね、はい、走り込んできて、まあ、常にこう相手の一歩にも先を行く攻撃を今マリノス見せましたので、エスパルスは勝田がレッドカードで退場です。おっとうまく中川抜けてかわすか、中川、うん、右足のシュートは右外れました。ただエスパルスはこの最終ラインでロストするってのはこのところ多いんですよね。さらにここから高野の仕掛け、クロスボールはオナイワード、そしてこチャンサーシュートへ、うん、浮いてしまいました水沼。チャンス、マリノス、そのまま惜しい、うん、最後のシュートは浮いてしまいました。逆にここから上がっていくか鈴木、うん、
中切り返して伺うにそのままシュートだ、ね、悪くないですよ ね西澤です。さあどうする、一度右に開いた、おお面白い、うん、飛び込んできたが合わず、さあ今 F マリノスが3対0で指定対決を制したコステコグルー監督並びにクラモスキー監督の表情を捉えましたが、まあ、ちょっと不名誉ではありますが清水エスプラスはこれでクラブワースト記録7に並んでしまったということになります。まだまだトンネルは長く続きます。